はいどうも皆さんこんにちは、こんばんは。ダメ山さです。今日はね、無表情選手権、第3弾ということでですね、今日は何をするかといったらですね、今日はくしゃみを、無表情でやりたいと思います。はい、もう一本勝負でこれはやります。はい、いきます。いきます。いきます。大正解。